クリミア橋爆発、ウクライナ先制攻撃だった。関与を公式に認める。去年10月に起きたウクライナ南部のクリミア橋爆発をめぐり、ウクライナ国防省の次官は8日、先制攻撃だったとして関与を公式に認めました。ロシアが一方的に併合したクリミア半島と本土を結ぶクリミア橋は、去年10月、トラックに積まれた爆弾が爆発して橋が一部崩壊しました。プーチン大統領はウクライナによるものだとして報復攻撃を行いましたが、ウクライナ側は関与について認めていませんでした。こうした中、ウクライナ国防省のマリャル次官は8日、自らの SNS に大規模戦争の日々500日とする振り返りを投稿し、ロシアの兵站を混乱させるためクリミアの橋に先制攻撃を仕掛けたと関与を認めました。ロシアメディアはこの投稿についてウクライナが初めて関与を公式に認めたと報じています。クリミア橋の爆破をめぐってウクライナ側は保安局のマリク長官が物流ルートを断ち切りたいと考えて適切な措置を取ったと発言していましたが、具体的な説明はしていませんでした。東部リマンをロシアが砲撃、8人死亡、ウクライナ当局。ウクライナ東部ドネツク州のリマンで8日、ロシアの攻撃により少なくとも8人が死亡した。ウクライナ当局が発表した。ウクライナ内務省によると、このロシアの砲撃では負傷者も13人出ている。また、住宅や店舗、車両3台などに火がつき、消防隊によって消し止められたという。ウクライナはこの日、侵攻を受けてから500日目を迎えた。6月に始まった反転攻勢は、東部ドネツク州や南東部ザポリッチャ州に集中している。ロシアがミサイルやドローンでの攻撃を続ける中、ウクライナ軍の前進には時間がかかっている。リマンは鉄道の要衝で、侵攻開始直後にロシアに制圧されたものの、昨年10月にウクライナが奪還した。ウクライナ東部軍のセルヒー・チェレバティ報道官は、7日テレビの取材で、ロシアはリマンにかなり強力な戦力を集中していると語った。ドネツク州のパブロ・キリレンコ知事は、ソーシャルメディアに8日午前10時ごろ、ロシアは複数のロケットランチャーでリマンを攻撃したと投稿。住宅1棟と店舗1軒が破壊されたと述べた。BBC はこの主張を検証できていない。6日には西部リビウでロシアのロケット弾が集合住宅を攻撃し、95歳の女性を含む10人が亡くなった。この攻撃では40人が負傷しており、リビウの市長は同市の民間インフラに対する最大級の攻撃だと述べた。その前の週には、ロシア占領地域に近い東部クラマトルスクでレストランやショッピングセンターが攻撃され、子供を含む13人が亡くなっている。ロシアはここ数ヶ月、ウクライナ各都市にミサイルやドローン攻撃を行っており、民間施設に損害を与え、大規模な停電を起こしてきた。ウクライナのウォロディミル・ゼレンスキー大統領は8日、昨年の開戦から間もなくロシア軍艦への降伏を拒み、ウクライナの抵抗のシンボルとなった黒海のズミーヌイ島、英名スネーク島を訪れた映像を公開した。ゼレンスキー氏は、この勝利の場所から私たちの兵士全員にこの500日間について感謝したいと述べた。反転攻勢についてゼレンスキー氏は先に BBC のインタビューで前進は遅いと認めている。アメリカ軍のマーク・ミリー統合参謀本部議長は今週初め、ウクライナは順調に前進しているが反転攻勢は困難で大きな犠牲を伴うだろうと話した。ウクライナ軍によると、反転攻勢では大部分がロシアに占領されているバフムート市でも行われている。ウクライナの軍司令官は先週、火力不足が作戦を妨げていると述べ、西側諸国が約束した武器の納入が遅いことに不満を表明した。こうした中で、アメリカ政府は7日、
ウクライナにクラスター弾を供与すると発表した。クラスター弾は、一つの爆弾から多数の小型爆弾が飛び散る兵器。殺傷力が高く、不発として残った一部が民間人に危害を及ぼす危険があることから、100カ国以上で使用が禁止されている。このため、アメリカ政府の決定についても批判の声が多く上がっている。しかし、ゼレンスキー氏はこの決定について、タイムリーで、大規模で何としても必要な防衛支援パッケージだと感謝を述べている。クラスター弾とは何か？なぜアメリカはウクライナへ供与するのか？アメリカ政府は7日、ロシアの侵攻と戦うウクライナを支援するため、クラスター弾を供与すると発表した。クラスター弾の使用について批判は多く、100カ国以上がその使用などを禁止している。今後、様々な人権団体から激しい批判が予想される。クラスター弾とは、クラスター弾は、一つのロケット砲やミサイルや砲弾が飛行中、多数の小型爆弾が広範囲に飛び散る仕組みの兵器。飛び散った小型爆弾は、着弾とともに爆発する設計だが、相当数は不発で終わる。特に、濡れた地面や柔らかい地面に着弾した場合、不発となることがある。不発として残った小型爆弾は、後日誰かに拾われたり踏まれたりした際、その人を死傷させる危険がある。軍事的には、地中に穴を掘った塹壕や要塞化した位置を拠点としている兵に対して、恐ろしいほど攻撃の効果が高い。クラスター弾が一旦落下すると、その一帯から不発弾を徹底的に撤去しない限り、その範囲内での移動は危険すぎるという結果をもたらす。なぜ禁止されているのか。クラスター弾は殺傷力が高く、不発として残った一部が無差別に民間人に危害を及ぼす危険がある。2008年に採択されたクラスター弾に関する条約は、クラスター弾の使用、開発、生産、取得、貯蔵、保有及び異常並びにこれらの活動を行うことについて、援助、奨励及び勧誘を行わないことを約束するもの。これまでに日本やイギリス、フランス、ドイツなど100カ国以上が署名している。着弾して住宅地や農地に不発のまま放置された小型爆弾は小さいおもちゃにも見えるため、好奇心からそれに触れたり拾ったりする子どもが被害を受ける危険がとりわけ高い。複数の人権団体はクラスター弾をおぞましい兵器と非難し、その使用は戦争犯罪にさえ相当するとしている。誰が今も使っているのか。2022年2月にロシアのウクライナ侵攻が本格的に始まって以来、ロシアもウクライナもお互いにクラスター弾を使用してきた。どちらの国もクラスター弾条約に参加していない。アメリカも同条約に参加していないが、ロシアが頻繁に使用することをアメリカは過去には批判してきた。ロシア製クラスター弾の不発率は 40% だとされている。つまり、多くの小型爆弾が危険な状態で地面に放置される。それに対して平均的な不発率は 20% 近くだという。米国防総省は、アメリカ製のクラスター弾の不発率は 3% 未満だと推計している。なぜウクライナはクラスター弾を要求しているのか。ウクライナの砲弾不足が深刻化している。ロシア軍と同様、ウクライナ軍も非常に速いペースで砲弾を消費しており、西側の同盟諸国、ウクライナ南部や東部の戦場では、両軍ともほとんど前進することなく膠着状態が続いている。そこでは砲弾が最も重要な武器なのだ。ロシア軍は全長1000キロに及ぶ前線の至るところに塹壕や拠点を掘り、徹底的に守りを固めている。ウクライナ軍は現在、そこからロシア勢を追い出さなくてはならないという大変な作業に取り組んでいる。それにもかかわらず砲弾が足りていないという状況で、ウクライナはアメリカにクラスター弾の補充を要求した。前線の随所に掘られた塹壕で守備に当たるロシアの歩兵を狙い撃ちにするため。アメリカ政府にとって、これは決して簡単な決定ではなかった。与党・民主党内からも、多くの人権活動家からも、厳しく非難されている。クラスター弾の供与をめぐる議論は少なくとも、